ラブテストって何ですか？おかげでございます。東京名古屋は電池5分で行けるので、午後は台風の影響されますが、強い風に注意が必要です。高円宮家の次女、典子さんと出雲大社の神職、千家邦夫さんの結婚式が昨日、出雲大社で行われました。参道では大勢の人たちが2人の姿を見守り、祝福の言葉を送りました。力を合わせて素晴らしくお手を作っていきたいと思っております。私は今までと変わりなく、大変に愛情を注いでいただいておりますし、また私も愛情を注いでおります。今日は島根県松江市のホテルで披露宴が行われる予定です。テニスの楽天ジャパンオープン決勝、自身初の2週連続優勝に向け錦織圭が登場。第3は世界ランク8位のラオウンチ。一進一退の攻防が続く中、勝負の行方は最終第3セットへ。錦織は強烈なショットでリードし、マッチポイントを迎えます。激闘を制した錦織が2年ぶりの大会制覇、2週連続優勝を果たしています。大型で強い台風18号、先ほど静岡でも急に雨や風が強まってきました。大雨暴風などに厳重な警戒が必要です。旬の美味しさ、元気な歯茎など美味しく食べられる。本当に幸せ。だからディープクリームしっかりつけて、気になるところから指でマッサージするように優しく薬用成分が深く浸透。歯茎キュッといい感じ。いつまでも元気な歯と歯茎で緑の歯磨きディープクリーム、薬用歯磨きキュッ。大型で強い台風18号は静岡県の南の海上を進んでいて、近畿や東海地方の一部が暴風域に入っています。この後、東海から関東甲信地方にかなり接近し、上陸する恐れがあります。なお、先週から告知していて、この時間に放送予定だったプレゼントが当たる今日検定スペシャルは本日は休止とさせていただきます。今日検定スペシャルウィークは明日からのスタートになります。どうぞご了承ください。この後も台風の最新情報をお伝えしていきます。2代ドコモの時代は終わったようです。ドコモのお茶、売上ナンバーワン。美味しく体脂肪を減らすドクちゃん。ミヤモンから君が噂のテッドした。つまり君は私が曲を作ったのにギャラを折半したい、そう言っているんだ。はい、随分と都合のいい話だな、テッド氏。